続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら、ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。あ、かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。チビティピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだ、お芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいんだよ。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、全然、もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな笑い。ごめん。さんもぜひ、私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのにこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後まで。ありがとう。最後に笑いをそうだね。ない。笑いをつける。つけた方がいい。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゅ、可愛さってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへです。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっと、くしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆のなるほど。続いて、リュウジさん行きましょう。よーし。よいしょ。ドドン、こちら、ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、いいですか？声がでかい。声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、全然、もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。踏まえて、可愛いくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後まで。ありがとう。最後に笑いをそうだね。ない。笑いをつける。つけた方がいい。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゅ、可愛さってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへです。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな笑い。笑いの、ごめん。さんもぜひ、私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのにこれを、たまに、あるね。チビティが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだ、お芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいのやと。